今日は焼き鳥にしたいと思います。よろしくお願いします。食べやすいようにね。茹でます。みりんと醤油を少し入れます。ネギに焦げ目をつけます。串に刺します。並べて焼きます。醤油を入れます。砂糖とみりん入れました。片栗粉入れます。こんな感じです。タレをかけます。盛り付けました。それでは食べたいと思います。久しぶりだな。美味しい。今日はこんな感じです。